こんにちは。体の枝10万円勝負です。今日は2021年の1月27日24時ですね。はい、現在の枝コインの値段は 32.001 ということで、昨日から 6% 下がってますね。ちょっと前までは35円から40円、38円あたりでね、触れていたんですけど、ちょっと下がってきてますね。32円ということです。4時間足、ちょっと見てみますか。はい、こんな絵になってますね。ここが41円の、最近のピークですね。はい、でここら辺レーサーポラインかなって言ってたところは通り過ぎて、今この辺ですよね。この辺りリリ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 リということで、このヒゲの下まで来ると29円ということですね。はい、まあ、ここまで下がってくるとね、この39円、40円、41円あたりで買った人は、まあ、一旦売ってるのかもしれないですよね。はい、ではですね、もうちょっと長いスパンで見てみたいんですけど、はい、このチャートでいくと、ちょっとね、この昔の高値のところは見えないんですよね。だからこんな長い日が非常に目立ってしまうんですけど、はい、このコインテレグラフのデータで見ますと、このね、2018年の1月のピークが見れます。そうするとね、今のこの高いその30円、40円のレンジっていうのはここになるんですね。はい、なのでまだ、ね、これからまあ3年5年と見ていくんであれば、おそらくね、もうここもここもまあ底値かなっていうぐらいまでになるかなっていうふうに、希望的な観測をしておりますけど、まあ、いずれにしてもここはね、まだ小さいので、どこで入っても多分後から見たら一緒かなっていうふうに思うと思います。多分。はい、ツイッターの方ですが、勝本さんです。ここに YouTube 上げてますけど、体のバーズ、エクストラオーディナリー&スペシャルカインドバードということで、体のティウトリーはっていうことですかね。すごい、種類の鳥だよということで、チャールさんにリツイートしてます。チャールさんの方は、はい、リトルバードランディッドオンマイショルダーとか、小鳥が私の肩に着陸して、2月は本当に良い月になるだろうと私に言いました。鳥のゴシップは一般的に信頼できますということで、まあ、何をどういうふうに例えてるのかっていうのはちょっと分かりませんけども、リツイートがね、みんな鳥について結構リツイートされてます。はい。これとか、あ、なんか手が生えてる鳥とか。はい。これ、水川さんですね。はい。チャールさんの、あ、これですね。はい。この鳥のイメージが湧きますね、なんかね。February is going to be really good month ということで、まあ、だっけな、マルチアセットとかね、エルゴとか、あとなんだっけ、ERC20 とか、いろいろありましたよね。で、まあ、それが2月に必ずしも出てくるのか分かりませんけど、まあ、いろんな、ここ1月に言われてることが、2月にね、いくつかバーンと出てくるんじゃないかなと思いますのでね、楽しみにしたいと思います。はい、ここに体のジャーナル .com ということで、エマーゴ、エルゴ&HK アナウンス、AGUSD、ファーストステープコロニザというカムというカルダノということで、ね、これも含まれていると思います。で、今日はですね、ちょっとツイートには出てきてないんですけど、ちらっと見かけたニュースといいますか、記事をね、拾ったので、こちらはちょっと重要というか、読みたいなと思ったので、ちょっと取り上げさせてもらいます。コインデスク、プルーフォブステークはイーサリアム 2.0 だけではない。いうこと、オピニオンということは、ここの会社で、出している記事ということですかね。はい、わずか1年でプルーフオブステークは理論的なエクササイズから暗号資産における支配的な動きとなったと。プルーフオブステークに関する2020年最大の話題はもちろんイーサリアム 2.0 の運用スタートだが、それ以外にも多くのプルーフオブステークが素晴らしいスタートを切ったと。時価総額上位9つの暗号資産のうち4つがプルーフオブステークの移行を目指していると。はい、2020年の1月の時点では上位の暗号資産の中にプルーフオブステークはゼロだったと。2020年1月の時点では上位の暗号資産の中にプルーフオブステークはゼロだった。まあ、何位まで言うかですけどね。6位ぐらいにありませんでしたっけ ?1 月。まあ、1月って言っても、あ、2020年1月か。そうですね。2021年、1年前ということですね。はい、その頃はまだ12位とか13位じゃなかったですかね。プルーフオブステーク発行済みの全コイン総量に対する保有コインの割合によって発信力が変動するように設計されたアルゴリズムのこと、
発言力ですね。コインの保有量が多いほど報酬が得やすい仕組みになっているビットコインが採用しているプルーフ・オブ・ワークと違って膨大な電力やマイニングを機器としないことがメリットとされると。まあ、これ見ていただいている方は復習ですね。プルーフ・オブ・ステークは暗号資産時価総額の約 15% を占めている。2020年の成長の多くはイーサリアムをはじめポルカドット、カルダノありましたね。ニア、ソラナなどによるものだと。ちょっと私これね、初めて見たような気がします。はい、ちょっと勉強不足です。2021年、プルーフ・オブ・ステークに関わる開発者が増えていくにつれ、ユーザーが目にするプロジェクトやアプリは爆発的に増えていくだろうと。理論から実践へ。プルーフ・オブ・ステークへの根強い批判の一つは、理論的なものに過ぎないという批判だと。多くの人は本を読んで橋を作ろうとする学者のように、プルーフ・オブ・ステーク、ブロックチェーンは実践では失敗すると考えていたと。テゾスやコスモスなど過去のプルーフ・オブ・ステーク、ブロックチェーンの成功はそうした批判を黙らせることはできなかったと。できてないということですね。はい、イーサリアム 2.0 の度重なる遅延も間違いなくこうした疑念を拡大させ、2020年12月に運用がスタートするまでイーサリアム 2.0 は暗号資産業界におけるジョークのようになっていた。だが、プルーフ・オブ・ステークはようやく表舞台に立ったと。さあ、何で表舞台に立ったかということですけど、イーサリアムブロックチェーンは時価総額ではビットコインブロックチェーンに次いで2位だが、最大の開発者コミュニティを誇っている。はい、これを取り込みたいですよね。イーサリアムブロックチェーンがついにプルーフ・オブ・ステークへの移行を開始した事実は、このコンセプトが定着していることの明確なメッセージである。イーサリアム 2.0 は最大のステーキングチェーンになろうとしている。だが、その時期はまだわからないと。イーサリアム 2.0 だけではない。イーサリアム 2.0 は、プルーフ・オブ・ステークのお披露目パーティーのようなものだが、それだけに焦点を当てていると、より大きな全体像を見直すことになる。2020年、多くのプルーフ・オブ・ステークネットワークが成功を収め拡大している。現在、最大のプルーフ・オブ・ステークブロックチェーンであるポルカドットのステーキング額は100億ドルを超えているということですよね。カルダノはここに行ったり来たりしますよね。ステーキングのデータサイト、ステーキングリワーズによる時価総額6位のチェーンリンクもプルーフ・オブ・ステークへの移行を発表している。2021年末までには時価総額上位のブロックチェーンの多くが様々な意味でステーキングシステムに移行しているだろう。ビットコインが最大の暗号資産としての地位を守り続けることは間違いないだろう。最初の最も知られた暗号資産であり、ユースケースは明確で分かりやすい。しかしビットコインはプルーフ・オブ・ステークに対する反証ではなく、むしろそれを証明する例外。ビットコインは価値の保存手段として優れた基盤になるが、分散型エコノミー向けのアプリケーションや仕組みを作ろうとしている人たちはプルーフ・オブ・ステークへの移行を続けるだろう。プルーフ・オブ・ステークブロックチェーンの全体の魅力や開発者の活動の結果として普及は急拡大を続け、ビットコインやステークブルーコインとは一線を画したものになるだろう。ビットコインに関連した投資プロダクトが今市場にいくつもの登場していることは次の事実を反映している。つまりビットコインとして保有されている膨大な富はプルーフ・オブ・ステークブロックチェーンで利益を生み出すための新しい方法を求めている。プルーフ・オブ・ステークは常にイーサリアムブロックチェーンや他の多くのプロジェクトにとって目標だった。その過程においてある程度の冷笑は不可避であり、プルーフ・オブ・ステークネットワークの進歩に失敗がなかったわけではない。しかし今理論は現実となっていると。はい、いうことで、まあこの写真じゃないや、書いてくれたのはどの方だな。この方は翻訳者。あ、そっか、ここには書いてないですけど、まあね、あ、この方ですか。この方はグッジョブですね。ただカルダノっていう言葉がね、一回しか今出てこなかったのが残念ですね。はい、もうちょっとカルダノに注目してくれてるかと思って取り上げたんですけど、はい、まあいずれそうなるでしょうね。はい、はい、あと誰かがツイートしてたんですけど、ちょっと分かんなかったんで直接来ましたけども、ダイダロスですね、ダイダロスバージョン 3.1.0 を 3.2.0 にダウンロードしてくださいということになってますのでね、ぜひ、ダイダロス使われている方は変更されてみてください。はい、では値段に戻りまして、32.58 ですね。14,012.9×32.58 で元本が10万円ですので、356,540円のプラスということですね。はい、356.5%、はい、400% 言ってたんですけどね、300% 台に戻ってきてしまいました。今日もご視聴いただきましてありがとうございます。寒くなるそうですのでね、お気をつけください。失礼いたします。